織田の山あいにある古民家を使ったお宿、京の森。この施設は、移住体験施設といいまして、田舎暮らしを思っている方がここで体験するというようなことで、そこ織田を楽しんでいただくと、そういう、私たちの手作りの施設がこの京の森です。築140年で、3年かけて、これだけボランティアで、この施設を完成させました。みんなが使っていただければなって思います。夏は冷たい川の水で、のんびりと使って、鮎取り、そして早取り、いろんなことができるんじゃないかなって思います。目の前には地元の方が育てている畑があり、ここで野菜の収穫体験も。取った素材でスローライフな料理作りもできるんです。そんな京の森の一押しといえば、いろりで焼いたアマゴ。じっくりと炭火で焼いたアマゴにかぶりつけば、もう言うことなし。皆さん、ここへ来て、京の森へ来て、スローライフ、田舎暮らしを体験してみませんか。よろしくお願いいたします。